はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。スーパーロボット対戦 V 続きをやっていきたいと思います。星を継ぐものが終わりまして、まあ、カミーユがようやく本領発揮になりましたけれども、ていうかカミーユがここまで引っ張るのも珍しいっすよね。なんかわりかし結構初めからいるイメージがあるんですけど、まあ、とりあえず37話進んでいきましょう。ああ、スペシャルシナリオか。新しい力。アクシズ。ヤマト格納庫。グルンガストのチェックも終わった。てかお前ら早く軽トラ貢献案件さすとか欲しいんだけど。でもな、元の世界に戻ってないからね。いろんな世界の技術に触れてブラックホールキャノン作ったよみたいな、そんなんなんないかな。あれからどれだけの月日が経ったんだ。まあ確かにね、舞台編成がある時も基本的にこいつら一緒だからね。オチがなさすぎて。真田さんとかさ、理解できそうだけどね。ちゃんと盗み聞きしてるかって。解説を頼むよ。108の項目を示すことができます。話術が下手、エスコートが下手、ムード作りが下手。あ、今の全部1項目ずつなんだ。そうか、特に何にもないときは偵察任務に出てんのか。聴力の低下が認められますって。偵察を2人に押し付けるとかってさ、仕事を押し付けるっていうようなもんだよね。ひどくない？嫌な上司だな。
聞く立場になってようやく理解したか。なんだ、自分から引き受けたのか。何かが来るか。ああ、ガーディム。ガーディムも偵察とかしてやってんだね一応。とりあえずまあ全滅させればいいわけでしょ。突っ込もう。あれ、こいつの方が移動力が一歩多いな。エネルギーも470もあったっけ。こんなんさ、こんな機体に乗りながら渡さないと、指輪とか。クリティカルが出れば倒せそうだね一発で。こいつは無理だけど。微妙に残るな。結局なんか一体も倒せなさそうだな。何、技量が高くないのかこいつらは。リップスラッシャーは2から7か。マイクロミサイルいいんじゃない。これ3人入るよね。これも3人入るか。でも確実に倒したいからこれでいこう。ここはこれが最適だ。いいね。でどうすっかな。一応援護攻撃が打てるからな、ここに入れとこう。ファイナルビームは50か。ブーストナックルでいけるやつを倒そう。ただこのターンで終わんなかった。こいつがいたか。ここででもだいぶ撃墜数をまた稼いだな。グレートエースも間近だ。大物が来た。ソルジャーのテストに来てたんだ。なるほどなるほど。なんか難しいこと言ってんね。やられたって早いな。
いや、それを補うのが精神だ。グルンガストのリミッターを解除。グルンガストの真の力。おうおう、そうだよそうだよ、それだよそれ。まあ確かに3万6000も当たるのはおかしいよな。熱血かけたって当たんないはずなのに。打ちだな。ああ、設計自体はできてたんだ。あとは残ったやつらを倒せば大丈夫かな。量産型のソルジャー。ああ、なんで外見はこいつなんだろうね。美的感覚がよくわからん。まあ、こいつはちょっと来んのほっといて、進んでいきますか。ブラックホールキャノン、どんだけ使うかだな。60か。まあ大丈夫でしょう。
うまくいけば両方ともスーパーエースになるかな。スーパーエースっていうかグレートエースか。67暗検索の射程は1から2か。でファイナルビームで倒せる感じだね。本当に？倒せた。あ、こいつまだ58か。それは厳しいな。じゃあマルチアクション使おうか。ファイナルビームで倒して、で移動して、もう一回マルチアクションは無理か。ファイナルビームで節約をしていこう。こいつはマルチアクションで、リープスラッシャーは無理か。ロシュセイバーでいいか。また使える？使えそう。リープスラッシャーで節約して、69で、またマルチアクションで、ブラックホールキャノン。これで70か。よし、マルチアクション使ったけど、ちょっとロッキーも撃墜数を上げたいからな。3あるから大丈夫だよね。ファイナルビームでこいつ倒して、おわはは、倒せなかった。マジか。じゃあいいや、もうめんどくさいから。あ、そっかそっかそっか、 EX アクション使うのそもそも忘れていたか。だったらやっぱりロッキーだな。もうめんどくさいことをしてくれる。幸運とないとこで、ケトラ保険。1万2000円も持ってるんだ、幸運かけると。金がな、やっぱり微妙だな。2周目はもう絶対タックポイントにしよう。は？ってまあそうだろう。
こいつら本当盗み聞き好きだよね。みんな盗み聞きしてるよね。お前はひどい男だ。ブラックホールエンジンどっから手に入れたの？そもそも。別に EOT っていう感じじゃないしね。全隊員に招集がかかった。コロニーレーザーが連邦軍に制圧された。お、ドクターヘル。で、分岐シナリオか。じゃあ、まあちょっとボーナスシナリオでしたけれども、それなりに時間がかかったので、じゃあ今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。